私、行きたいところがあるの。だけどそれがどこにあるのかわからないんだ。広い空の中に風車があって、波がその下に静かに打ち寄せているの。でもその美しい景色を斜めに引き裂くように錆びたバス停が一本立っているんだ。絶対に行くなと言われていたところがあるんだ。助かったのは君だけだった。雪が冬の透明な匂いをたっぷりと吸い込んで、ただ無言で散っていった。おじさんのこと嫌い？わからない。嘘。嘘じゃない。嘘だよ。本当は気づいているんでしょ、春。